漢方薬入門の4として医療用漢方規制剤の承認と2つの加護の品質の問題について、マルカンをがどのようにやられたか、どういうものであったかということをお話したと思います。で、じゃあマルカンが行われて品質上どの程度改善されて、現実はどうなってるんだ、同等性が担保されたのかどうかということをいくつかの例を示して説明したいと思います。漢方液製剤、かなり煎じた液体ですから、乾燥液水にするためには濃縮が必要であって、その工程中に消臭する成分というのがあるんですね。例えばこれがの液で、煎じ液で、それを濃縮している、減圧濃縮するときに、水分がこのように逃げていきます。それに合わせて必ず匂いの成分がこのように、いきます。じゃあ水だけうまくやればいいとか、そういう方法ができないんですね。それは、水蒸気蒸留のドルトンの第一法則ということで説明されてますが、この油と水の分圧の和が大気圧になった時に蒸発して、その時にこの油の分圧に従った分だけ蒸発していくんです。これはもう水だけということにはいかないんです。だから匂いは必ず抜けるんです。で、例えばここで、ドリップコーヒーを作りましょう。これいわば投液だと考えたら、濃縮乾燥工程で精油が起散するんです。ドリップコーヒーを乾燥粉末にしようとったらこんな感じになるんです。すなわち安物のインスタントコーヒーなの。これはもう匂いが抜けてほとんど匂いありません。コーヒーらしい苦味とカフェインが入ってる、これが特徴ですよね。もう匂いなんてない、例えばモカブレンドだとか ガテラマとかヨーロピアンとかインドコーヒーとかブラジルコーヒー、コロンビアコーヒーとかモカコーヒー、それぞれの香りだとかそういうもの全然ないんです。香りを楽しむことはもうできない、こんなものになっちゃうんですね。で、実は漢方液製剤が濃縮の過程でできているのはこのレベルなんです、当時の技術として。で、もう少しいいのは凍結乾燥、ある程度濃縮して、ある程度濃縮してから最後のところで、凍らして、氷から気体に水を蒸発する。この時はもう消化ですから水だけできます。だから香りが残ります。で、それがゴールドブレンドですね。で、マルカンの時にゴールドブレンドの技術はあったんです。で、若干の会社が凍結乾燥粉末を持って、製剤をお作りになったんですけども、薬価がこんなことを配慮してくれなくて、同じ薬価がついたもんですから、すぐ取り下げられて変更されて、こちらになって、この凍結乾燥の製剤というのは現在小太郎さんの一部にあるかなというぐらいです。ちょっと、ま、あの正確に 今正確には分かりませんが、そういうようなものがあって、で大体ですね、こんなコーヒーのレベルでこんなんです。世界的な会社ですよ、コーヒーの会社といえば。その世界的な会社でもこの程度しかできないんですよ。ドリップコーヒーに勝てないんですよ。ドリップコーヒーを再現できない。ね、インスタントコーヒーの、コロンビアタイプとかね、あるいはブラジルタイプであるとかね、モカタイプであるとかね、そういうもう作れないんです、技術的に。ですからそこにもう大きな差があるんですね。精油顔料、そういう点で同等性は担保されない。もちろん精油がですね、有効成分と関係なかったら関係ないんですよ。別に匂い抜けたっていいんですけども、精油の中には重要な有効成分であるものがあるんです。これから先出てきますが、そういうものがなくなるということになりますね。ですから非常に問題が大きいと。もうこういう乾燥液すること自身にも問題があるということになるんです。
で、それを八味丸でちょっと説明してみたいと思いますが、八味丸が地王経費牡丹皮三薬託舎伏量三種武士でできてるとして、顔料すなわち煎じエキスの場合の配合量というのは5がないし6グラムとか1グラムとか 2.5 から3グラムとか3グラムとか 0.5 から1グラム、これはまあ本によって違うんですが、大体これぐらいの量を持って1日分の煎じ液の原料とする。それに対して顔の量はどのように書かれているとあったら、やっぱり5133331とか入れて、これほとんど一緒な、まあほぼ完全に一緒ですね。あ、じゃあ顔剤もエキス剤も同じなんだと思うかもしれませんけども、これ全部足すと 22g で、これに蓮蜜というのはですね、蜂蜜から水分を除いて、まあ、1割ぐらい水分を除いてできた蜜が、蓮蜜というんですけど、それを加えて丸薬を作るんですね。大体まあこんな丸薬を作るのに、これはまあ、六味丸八味丸、これは経皮伏量丸のケースですけども。これを作るのに人数はちょっと少ないんですけど、まあ今これぐらいだとしましょう。で、これを全部足して容量は200ミリ、一粒これ200ミリグラムですから、まあ一粒を15粒1日に3回ですから 0.2 の15ですからの2、3回ということになったら、1日6から9グラムしか飲まないということになるんですね。これで 3g ですから、 3g で2回になれば6から 9g だとしたら、このうちの6から 9g だということは、実際に飲む量というのはこれは単に配合比であって、丸薬の実際の服用量というのはこれぐらいしか飲んでないということになる。ここから逆算すると、するとエキス剤の生薬というのは丸薬の4倍近い、こう使ったら4倍近い量のものを使って煎じ液を作ってるということになるんですね。これ生薬資源の無駄遣いですよね。今メーカーさんは漢方薬は8割は中国から輸入して生薬が足りないとかわーわーとか言ってるけど、もう丸薬やめたらいいんじゃないですか。そして丸薬、普通の丸薬を先生方は書けばいいんで、薬局で丸薬作ってくれるんですから。もちろんちょっとコストパフォーマンス悪いですけども、まあ丸薬作れるんですね。量の点から言えばもう丸薬でいいんです。これにする必要ないんですね。まず生薬資源の無駄遣いだというのは分かるんですが、まあこれはある程度許せるとしてもですね、もう一つ成分的な問題があるんですね。でこの資料はですね、私が分析したんじゃなくて、あるメーカーさんからもらって、こんなんや言うてもらったのが、それに社外秘というハンコが押してあったというだけのことなんですが、この色のやつが昔からの八味丸、こちらは八味丸量エキス製剤ですから、これがエキスで元々のもの、昔からのもの、これ比べた時に牡丹皮の成分と経皮の成分と山椒の成分がありますが、牡丹皮の成分は重要なのはペオノール、これはもう血液サラサラの作用があって非常に重要な成分、それから経皮のシンナミックアルデハイドはこれは新陳代謝を高めて体温を上げてっていうようないろんな作用があります。ですからこれ重要な成分、これ精油なんですね。で三種のロガニンいうのはまあこれも、まあ、主要成分だというふうに思ってください。で、ところがこの精油成分はエキス中の工程でなくなる。ですから本来の八味丸にはこんだけ入ってなきゃならんのに、エキス製剤ではこれだけ4分の1しか入ってない。だから先ほど言いましたように匂いの成分はもう4分の1。これ4分の1でも立派ですよ。普通9割ぐらいなくなっちゃうんです。でこれぐらいなってますね。こんなに4分の1しか飲んでない。すなわち経皮伏量丸じゃ、八味丸のエキスの精油成分、牡丹皮の有効成分、経皮の有効成分は4分の1しか飲んでないということになるんですね。
さらに三種の成分見てみれば、ロガニン、これは三種の使用成分で 0.5% 以上入っているというのは記憶法なんで、これ使用成分として使えるもんですが、ここで 0.7% ぐらいのを使ったとしましょう。で、エキス剤を使うときは 3g、 含剤は 0.8 で良いということになりますが、これやってみますと、こうですね、その通りですね、4分の1しかなかった。これを含量が 3g、 もともと生薬として買うときは 0.8、 ロガニンが 0.7% の移行率が 50% として計算したらこれになるんですね。 3g のものが移行率が 0.7 で21、それの移行率が 0.5 ですから 10.5 まで 1.76、 だいたいこんな値なんですね。で、こちらの方はということになれば、 0.8 で1冊から 800mg の 0.07%、 0.8 の 0.756 で大体合ってますね。とすればですね、3週は倍の見てる飲んでるということになるんですね。これだけでいいのに倍飲んでるって言ったら過剰投与になってるんですね。ボタン比とか経費は有効成分が4分の1やのに、3週は倍だから、煎じ薬を作るときに3週の量は半分にしとかないといけないんですね。だけどそのまま使ってますから、もう必要以上に飲んでるということになります。もう完全に成分バランスめちゃめちゃなんで、ですからマルカンでこれとこれとは同等性ということは言ってるけども、この含剤とエキス製剤というのは、これマルカの時は煎じ薬ということでやってますが、これとこれとの関係はやってないね。もうこれ完全に含剤もどきなんです。エキス剤そうでしょ、精油成分は4分の1しか入ってない、ボタン比の成分は4分の1だから効果があるかどうか分かんない、経費の成分を4分の1なのに3種の成分は倍も入ってたら、もうこれもどきですね。経費あ八味がんだと言えない。ですからもういろいろとするんなら本来の含薬を使うべきでないと。確かにこれでもね、効いたりはするんですよ。だけど効いたからといって全てが効くわけじゃなくて、効かなかった方の方が多いんじゃないですかと。聞いた聞いたばっかり言って聞かなかったことについて考えてないんじゃないですかということがあるんですね。ですからやっぱり本来のもう含剤を使わないと医薬品としては少し恥ずかしいんじゃないかなというふうに思います。で、これらの数値はなんでこうなんのっていうなんで思って、インタビュー法を見てももちろん書いてません。メーカーにちょっと問い合わせてみたら社外費です言うて教えてくれません。先見すなわち昭和の初期の偉い漢方の先生方が散剤や含剤、これを煎じるという時にどの生薬を増やしてどの生薬を減らしてとかいう、そういう比較の経験量というのがちょっとまだ足りないんじゃないか。さらにマルカン当時の成分分析技術あるいは製剤技術、そういったものも今一つ成分が今までのようなデータですね、そういったものはちゃんと取れてなかった。だからこういうことがあるから、現代の分析技術から見るとですよね、まあ先生方もそのね、例えばこの八味丸で三種を半分にした方がいいんやというようなことなんか、もうそんな経験得られてない。本来の含剤散剤とエキス剤との差の確認、もう一度ちゃんとやるべきじゃないかと。そして本来の含薬、本来の散剤とエキス剤とが同等なのかどうかと、どの程度同等なのかということについてもうちょっと調べる必要があるんじゃないだろうかと思います。で、三含等の処方
という点で考えると、涼というのは煎じたという意味ですけども、安中山とか陰鎮五霊山、上昇陽山、慶四伏霊岩、高祖山とか五尺山、五社神祈願だとかずっとあります。でこういったものはずっとありますが、普通ここに酸がついてたら粉薬、癌がついてたら癌薬だと思い込んでる人がいるかもしれませんけども、例えば上昇陽山はこれは煎じる使い方しかありません。粉薬で飲むというケースはありません。ですから、量をつけないんですね。五霊山を煎じる場合は五霊山量と言います。しかし上昇陽山量とは言わないんですね。慶四伏霊岩を煎じた時は慶四伏霊岩量と書きますが、これは酸とついていても煎じ方しかない。そういう薬はどういうものかというと、五尺酸もそうですし、五輪酸とか、千九社蔵酸もそうですし、長蔵酸もそうです。こんなのは酸ってついてるからあれなんですね。それから、陶器釈迦酸についてはちょっと後で言いますが、女神酸、肺の酸球糖、平酸もちょっとあれなんですね、それから翼寒酸、こういったものは酸とついてるけれども煎じ薬なんですね。でこれらはもう生にそのまま使う薬ということになります。でこの五霊酸についてはですね、五霊湯というのは矢数同明先生が出しておられて、この五霊湯というのは五霊酸と同じ生薬ですけれども、託者が多くなってこういうものも多くなったり変化しています。すなわち矢数先生は五霊酸を煎じるときはこの処方に変えなさいと言って、それに五霊湯という名前を付けておられるんです。ですから散剤と使う場合と湯と使う場合、中身が違うんですね。少しだからこれはもう完全に五霊湯を使えば、これは五霊酸もどきでないんですね。まあ、ちょっと匂いの成分がエキス剤にした場合は抜けます。エキス剤の場合は抜けますけども、単なる煎じ薬だったらもう五霊酸もどきじゃない、立派な五霊酸ということになるわけですね。じゃあエキス剤で見ればということになれば、五霊湯を作ってるのは JPS が、製造して、大杉さんが販売している五霊湯と五霊酸というのは、五霊酸は精油成分は当然減ってるとは思いますが、最も五霊湯に近いで、もうもろに五霊酸、すなわち 6g 使わないかんのに 4g 使わなくて、本物の五霊酸をそのまま煎じただけというのは津村さん。そしてこれの中間で 6g 託者を多くしているのは小太郎さんとか倉重さん。倉重さんは 5g ですけど、まあこれはどっちかというと五霊湯に近い。もうなんかもろこのことを勉強してない会社ね、がありますが、このようにやる場合、ちゃんと煎じる場合のグラム数を変更している、たとえ変更していても同等性ができるとかどうかわからないんですね。すなわち託者が6にしたらいいよということを矢数先生は書いておられるけれども、じゃあ成分的に確かにそうなんかということはわからない。経験できっとこんな感じだろうというレベルなんですね。ですからここのところはもうちょっと科学的にしっかりやり直す必要があると思います。で、例えば天皇保身丹というのありますね。最近の高齢者にこれをぜひとも使いたいというような先生がおられて、まあ一般用の294ではがん、天皇保身丹と書いてますが、これを例えば癌薬を作る、あるところでこれを作りたいというので、まあ、私も一緒に考えてやったことがあるんですけども、これなんかももう煎じずに癌薬を作るということで、大変苦労しておられましたけど、やっぱり作るのべきではないかなと思います。で、酸癌、それとそれを煎じる場合の配合量がどのようになっているのか、記載されているものと記載されていないものがあります。記載されているものと記載されていないもの、それらをよく見分けてですね、良い漢方医療というのは作られた漢方薬で達成されるんで、正しい漢方薬を使ってください。こんな
ちょっとなんで煎じたのということの内容にですね、したいと思います。で、三寒がん、癌とか痰とか腫とかいうのはどういう理由の時でやるんかといえば、先ほども言っているように似ている間に成分が逃げるような時にはやめる、それから煎じ液に量子しにくいボレーとか、ボレーでもですね、例えばアンチュウさんの場合のボレーと、それからあのサイコカリュウコツボレーとのボレーの役割は違うと思います。主臭の場合でもそうですね、違います。それから熱水で容易に分解するもの、大王などもありますね。大王の線の際では80度で分解するんですね。ですから大王以外のものを先に煎じてから後で大王を入れるか、あるいは、初めから大王を入れるかによって大王の作用が変わりますね。で、それについても、報告がされてる、倉重さんが報告を出してましたけども、違いを説明してましたけども、80度以下で大王を煎じる、あの抽出するというような方法があります。で、そういったことをいろいろこういうものがついてはやる。例えば黄金大王はこれ3つで、煎じたら3の写真等なんです。で、3グラム3グラム3グラムでやればあるんですけども、このタイプで3グラムを使っているのが津村さんで、これは振り出し台でもいいんですね。粉にして熱いお湯をかけてろ過、さっと上澄みを飲めばいい。その場合は111でいいですよと言うんですね。これは小太郎さんとか倉重さんですね。すると3の写真等にしなくても111の振り出し材式にあれば生薬3分の1で済むじゃないですか。なんでこんな3倍も使うんかっていうことが思いますね。で、振り出し材だとか三能酸の場合も11ですけども、これはあの困るんですね。薬局でこんな散剤やったらもう調剤の機械が匂いがついたり色がついたりも、掃除に大変なんで、だから三黄丸作ればいいんですね。そしたら生薬は111で黄連黄金大黄丸、そして別に何ら困りませんから、この三黄丸を使うと。そうすれば生薬の使用量も少なくて十分同じ効果が得られる、三能写真等と同じ効果が得られるね、こういうこともあるんですね。だからこの三能癌っていうのは一つの方法だと思いますが、まあそういったことで三癌、痰、腫、いろんなものが作られます。特別な意図で作られる場合ももちろんあるんですね、持ち運びができる癌薬にしとくと、昔の陰籠ですね、あの陰籠に、入れて持ち運びをするとか、あるいは単に癌薬に金箔とか銀箔を塗ることによって非常に高級な薬の感じをさすとか、生薬の働きとお酒の血液循環の働きとは相乗効果を示していいと、でこういうようなことで使われるんですけども、こういうものですね。明らかに生薬資源の無駄遣いですね。今お話したように無駄遣いしないように三眼短中、それを考えてやっていく、これは重要かと思います。で、マルカン当時の分析技術と製剤技術から見ればですね、本来の癌剤とか散剤とそれらの液剤とはもう別物と言われるぐらい違う、また報告されてないですね。原田先生が学会で発表するもんじゃないとかいうような意見もありましたが、別にメーカーのものを比較しなくても液製剤とこれとの違いっていうものを出す、あのまあメーカーさんのも分析しても別に会社の名前を出さなきゃいいんですが、こういったものは別物だということをもうちょっと情報が徹底して伝わる必要があるんですね。東西でももちろん、先ほど言ったような経皮、ボタン皮、チン皮、もうここに作用が、こんなものはもう有効成分が精油系ですから、こういったものについては先ほどのように濃縮の過程でなくなっちゃう、とりわけですね、経皮の場合はね、経皮等は経法の兼用なりというんですね。この経法の兼用なりというのは経皮等、
いろんな漢方処方は桂枝湯から始まったというんです。だから多くの処方に桂枝湯が、桂枝が入ってるんですね。桂枝ですけどね、桂枝が入ってるんですね。ですから多くの処方の東西についてもう少し同等性を考えてやる必要がある、あるいはそれに対するケアをしなきゃならないと思います。で、主臭の症で麻疹仁とか当仁だとかこういったものの軟水溶性のものがありますが、極方麻疹仁をガバッとやって麻疹仁の働きが出るはずがないんですね。先ほどの安中さんと最高流行スポーツとのボレーとかいろんなケースがあります。こういったケースについてちゃんともう少しやらないと、マルカンは1年でやれということだったらそんなもんできるはずがないです。ですからもうちょっとこういった点についてチェックされていく、そういうことが必要だろうと思うんですけども、昔はね、生薬学教室というのがあったんです。で、大学院生のに HPLC を勉強させるために、慣れさせるためにこういったものを課題として与えて、これから本当の研究をやらすようなこともできたんですね。だけども今生薬学教室がないんです。だからこういったことでデータをなかなか取れないというところがあるんですね。非常に困ったことです。で、他に製造工程のロスというのがまだあるんですね。 GMP でいうと原料の二次ロットは禁止されてます。原料が残った、こちらの原料も残った、残ったものを混ぜ合わせて使おうっていうなことは禁止されてます。で、生薬の場合原料品質に差があるんです。どうしても自然産物ですから。そうなるともう原料いうのはもうばらつくのは当たり前なんです。揃えるいうのはもう大変なんですね。もうよっぽど大量のロットを確保していて必要なものを混ぜてもいいんですけど、うっかり混ぜたら二次ロットですから、それも困りますね。工場の外で混ぜておいて持ってくればいいんですけども、それは難しい、非常に難しいんですね。で、例えば基準値でここが満量の水準といって出した場合にばらつきがあるとこんなになっちゃうんですね。するとこんなのどうするんやということになるんですね。で、実際プラズマは自分にしたらはみ出しちゃうんですね。で、さらにですね、これの言い訳としてね、漢方液製剤の濃縮工程中に消失する成分があるっていうんですね。粘度が高いから経皮に付着する。例えばこちらの装置からこちらの装置をパイプで送るときに、新薬なら溶液はさーっと流れてくれますから、このパイプの中に残るということはないわけですね。ところがエキスの場合ドロドロしてますから、ザーッと流したってパイプの中にべっとり残るんですね。で、それを洗うために水を使ったらまた増えちゃいますから、あまり洗えない、そこのところどうしても残っちゃうとメーカーさんは言うんです。で、この幅を広げたれというのがメーカーさんの意見ですね。こういうのがあるんだからとか言って、そしてそれを仕方ないですねということで引いた線がマイナス30、まあマイナス30まではじゃあ認めてあげようか。そうですね、厚生省も1年で全部やらさなきゃなりませんから、もう無理な部分はもう無理やし、まあいい部分があるんやったらもうできるだけ聞いてやろうなんて部分があって、マイナス30でもいい、すなわち7割製剤でも合格っていうことを基準値にしましょうということになったんですね。で、下限値がマイナス30なら形としてプラス30がどうしてもいるんです。こんなのまずないんですから。で、プラスマイナス30で OK という形ができたんですね。で、努力目標、できるだけ基準値に近づけるてくださいということになったんですが、原料ロットがだんだん品質が安定する、長い間に経験があり、それから工場の外でこういう感じのものを作ってくださいとか、こういうものを買いますとかいうようなことを言えば、それなりのものが入ってくるようになる。すると、これがだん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 と揃うようになってくる。で、大体全部この辺に揃うようになってくるんですね。原料がロットを揃えるような経験を積んでいくと。で、このように揃ってくると、
次どういうことになるんかということ、基準値、自社基準ここで定めてくれればいいわけですね。もうこれが努力目標ですから。だからこれをもう無視してここのところでやりますってやってくれればいいんです。これ基準、努力目標で言ってるんですから、これでいいわけですね。ところがですね、こうはいかないんですね。基準値を下げて、安上がりならこうしましょうと言って原料を下げてしまうことができるんですね。ここまででいいですよって、こうしていることも可能だということなんですね。 やってるとは言いませんよ、やばいですから、こういうことも可能だということになります。努力目標ですからね、ここだ、ここのとこでやってるんですよということで、それは原料品質が低下してもそれは構わない。そういう意味ではもう 80% 製材ができちゃうと。で、80% 製材ができたらもう製材の低品質、安定的均一化のなっちゃって、ただもう半世紀過ぎたんですから、もう努力目標からもう漢方 GMP でしっかりと基準値のプラマ10、すなわちこれをして基準値を下げて上げて、そして 10% にして自社基準ここに持っていかん、このようにやらさなければならないと思いますが、メーカーさんとしてはこんなもん厳しくなるのは嫌ですから、広いほどいいということでなかなか達成できない。で、それをですね、医師や薬剤師に教えてくれればいいんですよ、こういうものですって言って。だけど教えてくれないからどうなってるかわからない、どうなってるかわからなかったら疑心暗鬼になりますね。それじゃちゃんとした仕事が果たせない。高品質、安定化の均一化の努力をちゃんと考えてほしいと思いますね。例えば芍薬甘草糖がありますが、芍薬 6g、 甘草 6g ということになりますが、極法規定ではペオニフロリンが 2% 以上、 2% で市場には2ないし6%のものがありますよと。で、 A 社は 2.5 のものを使いますと言って、マルカンを通した。 B 社は 3.8 のものを使いますよと言ってマルカンを通した。 A 社と B 社は 1.5 違うんです。5倍も違うんですね、 1.5 倍も。ところがですね、表示はですね、芍薬甘草糖エキスと B 社のものとは違うんだけれども、同じじゃないんだけども、表示は極法芍薬 6g、 極法甘草 6g と書いたらおしまいなん、中身がわからない、非表示ですからね。で、 B 社の方が 3.8 でマルカン通してたけども、こんなん 2.5 やったらうちもう高くなってきたから、もう 3.0 でやろうかって、生薬がなかなか手に入らんから 3.0 でいこうかって言って 3.0 にかけても、これプラマ30の範囲内だからこれでやってもいいんですね。こういうことをやったとしても何らわからない。添付文書にもインタビューフォームにも書いてない。だから何にもわからないものを使わさせてるね。使用成分は有効成分ではないと言うんですけども、相関性がある、有効成分とこれとの使用成分の間は相関性があると原田先生おっしゃってるんだから、製剤の数値をもうちょっと分かりやすく工事していただくか、知る方法が必要だ。それが、こういう薬を扱う者の立場だ。そういうことを知らんと、もう A 社 B 社同じように扱ってたら怖いんですね。で、それが露骨に現れてるのは、もう単に、極法印を使ってますというだけじゃ困る。それの典型できたのが極法の漢方エキス製剤なんですね。極法に漢方エキスのが載ったんです、主催された。カッコン糖エキスとかね、何々糖エキスというのが載るようになった。で、どういうことが書いてあるかというと、麻黄の総アルカロイドは麻黄を 3g 配合している処方ではこれだけ、 4g 配合しているメーカーではこれだけの
エフェドリン、プソイドエフェドリンが入ってなきゃならない。これ中間値。芍薬を、2g 配合しているのはこれぐらい、ピオニフロリンがこれぐらい、3g 配合している処方についてはピオニフロリンがこれぐらい、肝臓は、もう一つしかありませんから19から40、57までこれだけのもの、これを局方葛根湯と言いますということなんです。驚きましたね。これ3倍違うんですよ。局方葛根湯と言われて、あ、これ局方葛根湯だと言われたけど、中身のエフドリンが3倍違っててもわからない、4倍違っててもわからない、3倍違っててもわからないんですよ。中間値のプラスマイナス 50% なんです。さらにですね、局方というのは局方臭細胞は最低の基準を示したものであるということですが、じゃあ最低の基準って何が最低基準なんですか、これが最低基準なんですか、じゃあこれなんですか、これが最低基準ならこの場合35でも40でもいいんですか、わからないんですよね。なんでこんなもん載せたんだろう。局方葛根湯って一体何なんですか。局方アスピリンならわかるんですよ。局方アスピリンといえばね、アセチルサリチル酸は 99.5% 以上って決められてるんです。だから少ないもんと多いの差は 0.5% の差しかないんです。もう一緒なの。少なくとも 99.5、 多かったら100ですから、もう差ないんです。だから一言で局方アスピリンって言われたって構わへんのですよ。ところが局方葛根湯と言われたらですね、成分が3から4倍も違うんです。こんな 0.5 の差じゃないんです。3倍4倍違う。薬物の効果が3倍も4倍も量が違うんです。それが書いてない局方という言葉一つ、局方葛根湯ということになるんですね。私の想像ですけどね、この量はね、なんでこんな量がここに出てきたかというとね、医療用で承認している漢方エキス製剤の葛根湯の量がこの範囲なんです。きっと全部集めたらこの範囲、全部含む量がこの範囲なんです、おそらく。ですからもちろん逆にこの範囲に入らないメーカーさんの葛根湯があったら、それ局方に満たさないということになってまた問題になるから、この範囲に全部入れるようにしたんだろうと思います。だから3倍も来るんですけど、今度は逆に局方葛根湯として動き出したら一体何がということになるんですね。これ怖いですね。国立衛生研の前の、という人が、局方に漢方処方を入れてそこに定量法を載せたから大いに利用してくれとか言って言われました。だけど実際のその価値というのはこんなもんですから、定量法はもうインタビューフォームやないのいくらでも載ってますから、HPLC の記載というだけなの。もうやったよ、やったか。そして、この範囲なら局方ですよという、で局方に入ってるものが医療用に入ってますよというだけのことで、その医療用が どこにあるのかということは分かんない。こんな3倍も4倍も違う成分のものを一つの局方の中に入れるというのはおかしいんですね。メーカーはもう成分をちゃんと表示してほしい。まあ無理ですけどね。一般用の漢方製剤の場合はですね、もう一般用のマルカン的な対応というのがあったんですね。これは、35年の安全性確保に関する法律、それからこの薬事法が薬機法に改正された、この薬機法に合ってるかどうかということで、マルカン、その内容がマルカン的になって、まあ古い製剤の製法を持ってるところやらあるんですね。まあ富山とか滋賀県とか奈良県の中で
家庭薬を作ってるとか配置売薬を作ってるとか非常に小規模でやっておられるんですね。実際に作るときは近所のアルバイトを呼んでチームを組んで製剤作って、作り終わったらまた解散ってな感じの、そういうところがあって、品質評価で HPLC を使うとかそんなこともできないんですね。でそういうところはもう本当に困られました。消費用でも対応に苦労して、廃業されたところもたくさんあると聞いてますけども、まあ一応マルカン的な対応がこの時されて、現在販売されているものはほとんど大丈夫だろうと思います。でだから一般用はいいんですよ。まだいろんなことがある程度進んでますから。問題は保険ので費用が払われる医療用なんですね。そこに問題があると思います。調剤技術は進歩発展してるんですね。がん薬に限らず東西でもですね、もう濃縮して成分が変わるとかそんなことはもうしゃあない、それのエキス剤というのはもうインスタントコーヒー飲んでるんだと思いなさいと。ちゃんとした漢方で治したいというんだったら品質に勝り補完性形態に優れたもう技術があるんですよと。こういった技術を使って患者さんにいい薬を出しましょうというように思うんですね。で、あのネットを見てますとね、面白いのがありましたね。あるお医者さんがね、もう漢方エキス剤しまいだよ、それを見込んで私はこちらに変えました、だから自主じゃない、これをちゃんと生薬のあれが、あの薬価がありますからそれでやるんですね。で、あの負担がありますけども、もう全部そっちに変えたと。エキス剤はもう使いません、ちゃんとした生薬を選んでこういう方法でやってますって言って、ネットで貼ってね、びっくりしました。あのそういう先生方もおられるんですね。少しずつエキス剤から脱却しようという先生方がおられる、もちろん薬局製剤の場合も、それからあの医療用の場合もですね、医療用でも生薬を作って煎じる、こういったことが増えてきているんじゃないか、なんとなくそういう予感を強くします。温故知新です。もう一度新しい液剤から新しいこういったものを使いこなしていくということが重要かなと思います。現実についての